名作ドラマにビビルーム、どうも、佐賀県出身の田舎者、おさむです。お願いします。今回はですね、2024年冬ドラマでやってます、月9枠ですね。君が心をくれたから、第2話のグッとくるシーン語ります。月曜の夜ってこんな重いの？今期の月9の後、月10もちょっと重いですよね。木梨憲武さんが3ヶ月後に亡くなるっていう、娘の3ヶ月後の結婚控えとんのに、みたいな。これどっちも重いんでね。いや、まあ、その分めっちゃ感動するんですけど。ということで、今回はですね、まあ、ちゃんと考察します。一応考察系の YouTube なんでね。うん。案内人のセリフ、ちょっと気になったんでね。ちゃんと、こんな感動ドラマやけど、考察してみるよって方は、ぜひ、最後までゆったり聞いてってください。お願いします。早速考察なんですけど、まあ、感動する系のドラマなんでね、なんか、展開聞いて、感動が薄まるの嫌だって人は、ちょっと、もう今のうち、戻るボタン押して戻って。うん。それか、10秒スキップめっちゃ押しまくって、もう、考察から、免れたところから見てくんしゃい。うん。もう考察いきますけど、今回の案内人のセリフで、長野めいちゃんが、あめちゃんがつけてる時計、あれが太陽にも見えてるっていうのを分かったじゃないですか。でもよ、この五感がなくなる言ってて、この視覚がなくなった時点で、その時計って見れんくなりますよね。じゃあもし視覚なくなった後どうすんのって思うところなんですけど、これ考察したらね、この五感なくなる順番、最後が視力で、ちゃんと太陽の花火が目に焼き付けた状態で終わります。そりゃ薄いですよ。考察ドラマじゃないんで、これ。もう最後の視力ぐらいは、ね、ちゃんと花火を目に焼き付けた上で亡くなってほしい。今回エグすぎたんで。いや、山田裕貴さん。あのタイミングで遅刻はダメよ。本当。いや、もう、この真相知っちゃったら、もう余計自分のことを責めちゃうよね。太陽くん。でも、それ考えたら、もしかしたらですけど、この奇跡のこと、太陽も知らんまま、アメちゃん失踪する可能性ない？最愛っていうドラマの、井浦新太さんみたいに。あれも名作やったんですよね。切な面白で。いやー、展開どうなるかわからんすけど、失踪エンドもちょっとありえますね。こうなってきたら。いや、でもほんとラスト切なすぎたんすよね、今回。太陽がね、この今まで、一回あったんかな？わからんけど。マカロンあーんってして、これどっち？みたいなやつ、あったって言ってたじゃないですか。で、ラストね、この太陽の初の公式あーんのマカロンを味わえんまま味覚なくなるっていうね。多分また違った味やったんでしょうね。このあーんのプラスされてるから。もう、脚本さん残酷？ほんと。もうお願いします、ほんと。花火だけは、この、太陽の夢もかかっとるんでね。でね、もう、それで言ったら、もう、この今回やったみたいな、このギリギリ間に合わんまま五感奪うみたいなの。もうこれ二回目はいらんぞ、マジで。もう、マンネリ化したらこれも、言葉選ばんと言うけど、思んないから。この、五感奪うギリギリどっちどっち？ちゃんとマカロン味わえる？あ、味わえんやった。これでハラハラすの一回だけやけん。もう二回目行こうやったら思んない。もうドラマ好きなだけに言っちゃってます。本当はもうどんな展開でも面白くなるんやろうなっていう気持ちあるけど。もう、二回目以降はやらんどってくれ。
切なさが勝つ。で、今回あとですね、雨から太陽の説教シーンあったじゃないですか。太陽がね、あーもうおい、花火諦めるばい、みたいな、言って、その後ね、雨ちゃんが、もうこれどうでもよかやん、資格とか。いや、もうそれより大事かも、あんた持っとうやろっていう。あー、これ雨ちゃんなんですけど、心はね、うん。心はアメちゃんやりましたけど、このセリフね、アメちゃんにも刺さっとるんすよね。心臓えぐられとる。えぐられながらあのセリフ言ってた。いや、だってよ、この、味覚失うってもあの時点で分かっとるじゃないですか。で、その後嗅覚も失うっていうね。で、もうこの奇跡を起こす前は、もう大事なもん持ってるから、前の職場の先輩に、お前やめろとか言われたとしても、この大事なもん、もうパティシエでやっていきたいという大事なもんとか、あとおかんに褒められたとか、っていう大事なもん持ってるから、もう資格とか関係なしにやれる、もう、その気持ちあったのに、余計刺さっとるんすよね。もうこの説得力がエグすぎてね。もう累戦に来たね。もう最大構成時間ですよ、これは。まあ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 。なんとかパティシエやってほしいけどね。もうこんだけ逆境ありながらも。太陽と二人三脚でやるこっちゃえ。なんか、実はレシピをちゃんと残してて、みたいな。で、なんか、資格失った後も、なんか、山田裕貴さんとかの、まあ、おばあちゃんでもお母さんでもいいし。を頼りに一緒にパティシエやるみたいなね。ほら、お母さんもおるんで。絶対また二人一緒に生活できる日が来ますからね、お母さんと。頼むよ、脚本さん。泣かさんといてくれ、あんまり。まあ、こんな感じっすかね。いやー、あとそれで言うたらね、もう雨とおかんの、なんやろ、マカロン食った後のおかんとの電話のやりとり。あれも涙腺来たね。これからもなんか幸せにしてね、周りの人を、そのお菓子で、みたいな、おかん言ってたけど、その後の展開知らんから、言えちゃったのよな、切ない、本当に。今後もそれやっていくんやろな。もう、心優しい人がもう、応援のつもりで言ったのに、この後長野めいちゃんは、みたいなね。まあまあまあ、絶対もう最後まで見ます、これは。絶対もう、名作になるんで、絶対。ということで、こちらのチャンネルはですね、毎週水曜の夕方6時に、この、なんだ、タイトル。君が心をくれたから、まだ頭に板ついてないんでね。染みついてないんで、君が心をくれたからの、まあ、エモかったシーン。まあ、今時で言うね。を語ってまして、で、土曜の夕方6時にね、今度の木曜の夜9時から、テレ朝かなで始まります、グレートギフトっていうね、マイファミリーの黒岩さん脚本のやつあるんで、これは考察ですよ。ガチ考察やりますんで、ぜひその辺見る方はチャンネル登録よろしくお願いします。どうも、ありがとうございました。